台風には大型と超大型しか分類がない。史上最大の台風は約6億年前に発生したハイパーハリケーン。最高風速は秒速 300m で高さ 100m 以上の波を発生するほど。サイクロンは熱帯低気圧のこと。史上最悪のサイクロンは1839年11月25日インドのコリンガで発生したサイクロン。推定30万人が亡くなった。記録されている最大風速は1996年熱帯低気圧オリビアがオーストラリアの西に上陸しバロー島で観測した風速が時速 407km。